ガラガラになってしもとうや。これ使った方が楽？これ逆に難しいか。こういった方が楽？一緒。あ？変わらん。違うだけあんま変わらん。そうね。まあ近くで見たら怖くないな。遠くで見た方がなんか威圧感あるね。あ？どのフィルムかいう。上げとったやつ？いや、あれより低い。あれの方が見た目が怖い。上にあるって。まあなんじゃないな、確かに。いや、これ何の音もなんかビビり音が出る。